さて、美作坂エリアで続々と登場している地域の特産品を使った新メニューをご存知ですか？食を通じて地域の魅力を再発見するうまし国プロジェクト。このプロジェクトに参加したお店から新メニューの情報をいただき、早速行ってみることに。お待たせしました。あ、お蕎麦だ。やっぱりこちら一見すると普通のとろろそばに見えるんですが、今回実はビーガンっていう風なメニューの開発の一環でそちらのメニューを開発してるんです。ちょっと待って、ビーガンって動物性を一切排除したものですよね？そうです。ということは魚使ってないですか？魚介を、かつお節とかサバとかそういう風なものを一切使ってないつゆに。どうやってつゆ作るんですか？そしたら椎茸であるとか昆布であるとかトマト、あとまあ小腸の特産であるコッコク茶っていう風なものを使ったりしてお出汁にしてます。お茶？はい、お茶です。トマト、僕ね、魚介を使わないそばの漬け出しって初めてなんですよ。美味しくなかったら正直に言いますよ。大丈夫ですよ。いいです、はい、覚悟しといてもらっていいですか？よろしいですよ。さあ、ビーガンのおつゆです。これです。いただきます。どうぞ。おう、美味しいでしょ？いや、美味しい。あの、コクがありますね、結構。あ、風味もね、いいですね。あ、これ言われんとそこまでわからんけど、魚介ならではの旨味であったりとかすっきり感とはまた違うすっきり感があるんですよね、うん、でもトマトの味は全然せんかったし、お茶の味も全然せんかったですね、結局その椎茸であるとか、はい、昆布であるとかトマトっていう風なものは旨味がしっかり含まれている。フレンチでいうブイヨンのように野菜をじっくりと煮込んで旨味だけを抽出。椎茸、昆布から取った和の出汁と合わせることで肉や魚を一切使用しないビーガンのそばつゆを完成させました。僕が思ったそのコクが深いっていうのはそこにつながるわけですか？そうです。そばは手練りの十割そば。生地を押し出して麺にするのでつなぎがなくても長くて喉越しのいい麺になるんだそうです。2口目で思うのは、もはやこれがスタンダードですね。言われても多分わからない、うん、これでいいわ、もう、うん、あ、これは新食感じゃん。もう驚くほどのもちもち、粘り越しですね、これ。あんこも美味しい。これ、一般的なあんこと違うんですか？何が入ったんですか、これは。あんこも実は黒豆の。やっぱりな、なんかちゃうと思った。たい焼きは全部で7種類。わー、カラフル。注文の際に好きな味を選ぶことができますよ。というか皆さん、あかり屋さんにぜひお越しください。これまで食べたそばの概念が変わります。さらには新食感のたい焼きもありますので、いや本当にめでたい。ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。